したの？見て見て、一面。あ？ガッチャン来日？2019年最後のビッグニュース。あ、ガッチャンです。韓国に住む普通の韓国人のどうも。まずはちょっとだけ大事なお知らせ。来たる2020年の2月、どこにでもいる極普通の韓国人である私ガッチャンめが、極普通じゃない日本の企業の立派な講演会に、なんと講演者として招かれることとなりました。講演者をやじる側じゃないですよ、講演する側ですよ。一切のおふざけなしで真面目なガチの講演会です。いやー、こりゃは大変な2020年になりそうですね。しかもその上、お招きくださった会社様のごく普通じゃないっぷり。なんと講演会の日についてだから、そこで午前中にサイン会やってもいいよ。太っ腹。皆さん聞きましたか、サイン会。言葉に甘えてやっちゃいましょうよ。よくよけ、豊ちゃん、サイン会何人ほど呼びましょうかと、こちら様に聞かれるわけですよ。そりゃせっかくのイベントですもん。2兆人でしょう。2兆人呼びましょうよ。それだと会場がぎゅうぎゅうになっちゃうから、いや、トイレの列とかすごいことになっちゃうから、ちょっと難しいかもねと。その昔日本語の授業で習いましたよ。なんでも日本の大人の言う難しいって、無理って言葉と等しいらしいじゃないですか。日本語って奥が深いですからね。なあ、じゃあ2兆人は無理か。会場の定員数はある程度決まってるので仕方ない。言っても私は4様ではないので、そこまで大群が押し寄せることはないとは思います。ここからは大事なメインの講演会も控えているのでね、本日の内容に再開につきましては、あらかじめ申し込んでくださった中から担当者の方が数十人ほど抽選してくださることになりそうです。あ、誤解のないをもう一度言っておきますが、メインの講演会の申し込みではありませんからね。あくまで参加できるのは午前中のサイン会のみです。ただ一つ申し訳ないのはですね、平日なんですよ。平日の午前中となると、学校のあるちびっ子たちはどうしても参加が難しいのは申し訳ないところですね。てか、授業サボってガッチャン行っちゃおうぜなんて考えてる、そこの受験生、おめえら来んなよ。ダメだぞ、学校サボっちゃダメだからな。ガッチャン駅に取れねえかな。来んなよおめえら。ちゃんといい子にしてれば多分いつかもまた機会は来るから、だから今回はごめんね。というわけで、申し込み先のアドレスは来週あたり動画などで告知しますので、当日来れそうな方ならば、こんな機会もめったにないですもんね。ぜひともチェックしておきましょう。へえ、それよかった。じゃあまたね。って待って、こっち来い。座りなさい。こっからでしょう、今回は。年末だからってたるみませんよ、ガッチャンは。2019年最後の動画アップロードってことで、前置詞の総集編を頑張って用意してまいりましたから。今年2019年、散々皆さんの常識を覆してきた前置詞の概念たちをここでまた一挙に語るとなると、軽く見積もっても動画は10時間を超えますのでね。そうなるとさすがに見る側も見せる側も大変。どうしたものか、頭を働かせてみたわけですよ。そしてグッドなアイデアが浮かんだわけですよ。ズバリ、なんと今年紹介してきた33個の前置詞のイメージをちょい頑張って1枚に収めてみようじゃないかと。試みを短時間でこなして参上したわけですよ。名付けて33個の前置詞一つの絵に収めてみよう大作戦。ほら、あくまで総集編っていうのはダイジェストじゃないですか。細かい説明はほどほどに、今回は大まかにまとめてみることにしましょうや。細かくしっかり砕いた説明が必要ならば、それぞれの前置詞の動画にてちゃんと解説してありますのでね、それらを参考にしてもらえれば良いではないかと。というわけで早速始めましょう。このいつもの真っ黒い画面が今宵は一枚のキャンパスということで、私想像創始になったつもりで地面から作っちゃうわけですよ。はい、第一想像。地面だけだと寂しいので、ついでに囲いも作っちゃいますね。すると、あらまあ、見事に空間の出来上がり。お、ここで登場ですね、我らがターボ。囲いの中に入っていくじゃないですか。はい、イントゥーです。入りました。はい、インです。ちなみに、エントゥーとエンの違いはお話ししましたね。超わかりやすく要約しますと、プールの外から中めがけておしっこするのがエントゥーで、プールの中でおしっこするのがいいんだと。そんなおしっこまみれのバッチリプールに嫌気がさして外へ出るじゃないですか。それが青ですね。イメージ的にはこうですね。この出ていくという概念から誕生頭角という意外な意味も派生するというお話もしましたよね。一方、ターボがこんな風に面や線にへばりついていたら、
それが上にくっついてようが下にくっついてようが横にくっついてようがあんなんですね。皆様上にと散々習ったあんですが、上にじゃなくて接触なんだよというお話をいたしました。そろそろ感がつかめましたね。この調子でターボーのお話による一枚の絵をどんどん完成させていきましょう。というようなターボーとお話との関係をほとんどの学生がのと習うという前置詞がつないでくれるわけですね。でもでもアブはのという一文字で訳してると後々いろいろやばいですよと。そうじゃなくてアブの前後はつながってるのねと、他愛の存在で構成されてるのねと考えましょうねと。例えるとすればまるで分母と分子のようなものだと。オブっていうのはつながりと構成のイメージなんだよとお話ししましたね。そしてこのつながりと構成がバゼッと切れるのがアフでしたね。分離の前置詞、イメージ的にはこれはもう容赦なく分離されるイメージなので、突然の中断みたいなニュアンスが常に共にする前置詞なわけですよ。あ、かわいい、何あれとピタッと対象を指してあげるのがそうでしたね。ピッタの前置詞、ちなみに円が3次元だとすればは2次元だとみなそうぜというお話、ちゃんと覚えてますでしょうか。覚えてない方は円の動画を見返せば、なんで円が月キス、音が日曜日、が時間なのかという非常に役に立つ概念を思い出せることでしょう。それにしても猫ちゃんは可愛すぎますからね。ターボを思わず猫の方へと向かっちゃうわけですよ。これが to 矢印の前置詞です。結果すなわち到着点への矢印。そんな to と一体何が違うのといつも謎なのが for の存在なんですよね。まあ、行き先的な淡白な矢印が to ならば、もっと目標的な、まだ到達してない目標物なイメージなのが for ですね。常にどこかへ価値を投入したがるイメージでした。ちなみに前置詞なくしては語れないリンカーンの名言という興味深いお話をしたのもボール特集でした。とまあそんなボールの後ろに期間の表現がくっつくと〇〇の間と訳されるのですが、和訳だと全く同じく〇〇の間と訳されてしまうもう一つの前置詞 dealing との区別方法を私なんと漢字一文字で見事に一発解決しちゃいましたよね。for は間、その期間ずっと起こったこと。 dealing は中、その期間の中のどこかしらで起こった出来事。まそんなこんなで猫の元へとたどり着いたターボーですが、到着があるってことは当然出発地点もあるっつーことですよ。それがブラウン、すでにそこにはいない抜け殻、出発地点。はい、そしてすぐ近くへ行ったからにはそりゃもう尽くすんでしょうね。この猫さんまるで王様のようにターボーからいろいろとしてもらうわけですよ。はためからは受動的に、しかししっかりと利用しちゃう。それがバイ、そばから影響をいただくわけですよ。いやまあしかし猫ってのはどこの家においてもキングですよね。我が家でも例外なく猫様が王様です。そんなイコールがAs を見かけたらとりあえずイコールと思えば楽ですよってお話でした。これは無事に到着できた例ですが、これがもしも猫ちゃんの元へ行く途中で何かしら障害物があったとしたらぶつかりますよね。強い接触がここで起こりますよね。互いの強い接触による作用反作用で弾き飛ばされたり、または寄りかかったり、その抵抗を表すのがアゲンストでした。ちなみにこのように何かの間にいる場合に、何の間に取り囲まれたかってのを between という前置詞で表せるわけですが、ここで皆さんが長年騙されてきた嘘がありません。2つの間にあるときは between、 3つに取り囲まれたらまあだと、
この2つ3つに関する真実を見事に動画で暴いたわけですが、まあここでは結論だけを簡略に言いますと、ビトウィンはこのように明確でくっきりした対象に囲まれた場合で、アマンってのは薄ぼんやりはっきりせずに抽象的で複雑に入り乱れた集団の中にいる場合、要はアバウトにしか表せれない集団。アバウト、アバウトって何だっけ、さあ覚えてますか。なんとなくアバウトに使っていたアバウトの話しましたね。これだとこういう周りに散らばった複数の点、本体含むあちこちに散らばった周りの点だからおおよそ役って意味にもなるのだと。本体含むその辺の全ての要素ってことだから丸々に関してという意味にもなるのだと。でこれをぐるっとつなぎ合わせて曲線にするとそうラウンドになるんですね。まあ、の周りの点をまるで豚の首の真珠のように点と点同士を丸くつなぎ合わせたようなイメージ、 about が複数の点々のイメージならば around は線のイメージでしたね。一方そんなターボの頭上に綺麗な虹がかかりましたよと、そうこのイメージが over なんですね。覆いかぶさるこの形がオーバーなんです。もう乱暴にこの形こそがオーバーだと思ってしまってもいいぐらいです。だからオーバーにオーバーだと何かをかぶせてまたかぶせてまたかぶせるイメージ、何度も何度も It's over だとゲームオーバーだと私が何か解決できる範囲を飛び越して向こうへ行ってしまったつう解釈ですね。そんなオーバーとついに覚えておきたいのがこちら、はい、Under。 通常垂直の下を表すことが多いですが、イメージとしてはハゲがその辺に刺すくらいの範囲ならば別にちょっとくらい垂直でなくても Under で OK。 ほう、じゃあ上にあるのと下にあるのは全部 Over Under でいいんだっけ。違いましたよね。Over ってのは覆うイメージじゃないとダメですからね。だからちゃんと一番広い意味での単に上にあるものを表す前置詞が他にありましたよね。そう、まあ、そしてそれの対となるのが一番広い意味での単に下にある状態を表す前置詞。ちなみにこの単語のスペルがなかなか覚えられないって方、低いところにあるんだくらいに考えてしまえば、はい、楽勝に解決。ちょっと待って、上と下ってアップとダウンじゃなかったっけ。はい、良い質問ですね。結論だけ言います。一般的に多くの人は上と下って思い込んじゃってるアップとダウンってのは動きがあってこそ成立するもの。上の動きアップ、下の動きダウン、そしてこのイメージから派生する完全だの消滅だの終了だのの単語の和訳だけでは説明しきれなかった大事な意味の派生についてもアップとダウンの動画にて分かりやすく解説しておりますので、それもぜひ参考にされると非常に役立つことでしょう。要は教わる時には単にどれも上下と和訳をひっくるめちゃうけど、実は上下の概念には3通りもあったってこと。ちなみに和訳をひっくるめちゃうといえば、このオーバーにいつもひっくるめられちゃう前置詞がありましたね。超えてと、そう、ビヨンド。しかしビヨンドはオーバーに比べればこんなイメージですからね。ビヨーンド、めっちゃ彼方へと距離が離れてる感じ、この彼方感からできないっすみたいな絶望の意味が生まれたり、むしろ遥かな超高低の意味になったりするわけですが、そんな風にビアンドが時と場合で正反対の意味になっちゃうのはどう区別すればいいのかに対する解決方法も私発明しちゃいましたよね。なんと数学記号を英語に持ち込んだガッチャ、大なりでしたね。ビヨンドを見つけたらとりあえず不等号大なりに変えてしまえばかなり正確な解釈ができてしまうのだと。はい、まあ、詳しくはビヨンド編の動画をご覧になればよろしいでしょう。とにかくビヨンドはビヨーンってことで、ビヨーンといったあっち側に行っちゃったものがオーウェイですね。オーウェイのイメージ、特定の場所、物、または人から離れていくこと、もしくはある基準から離れていること、
そのイメージから放射だとか消滅だとかになるのはたやすく連想できるものですが、そんなお前にまさかの貯蓄保存だとか繰り返し反復という意味にまで派生するという事実は、おそらく皆さん私の動画で初めて知ったことと思います。てのわけで、さっきは壁が立ちはだかって邪魔されちゃったターボ、諦めず猫ちゃんを追いましょうか。追いかける前置詞の登場です。 After 追いかけるんです。当然後ろのものを追いかけるなんてことないですよね。当然前のものを追いかけるわけで、追いかける側は必然的に後ろにいるわけですよね。それが After です。ですから After 使った文章をイラストで表すとこうなんです。こっち側がこっちを追いかけてるんです。問題は After は後になんて訳し方をしちゃうと、どうしても文章を巻き戻しする羽目になるじゃないですか。巻き戻しせず訳するコツとしては、 After の訳をの前にいるのはと考えておくのは慣れるとずっといいんだよという話でしたね。同じ理屈で Before のことも前になんて訳する習慣がついてると、 B の前に A って頭こんがらがるじゃないですか。だからもう逆の発想でしたよね。書いてある通りに考えましょうや。この順番通りです。 A の次に B なんですね。ご飯を食べる前に手を洗うって、頭ごちゃごちゃになる訳し方じゃなくて、私はいつも手を洗うんですよ。その次にっていうのはね、超鼻巻き戻しないことでむしろ楽になるってなことを言ってる間に、猫ちゃんどんどん逃げていきますね。おや、トンネルっぽいのを沿っていきますね。沿って、はい、 long a plus long だけに、何かの長さにそのままついてく前置詞でしたよね。一緒にって意味もこのイメージから生まれたものと言ってるうちに、あらあら、猫ちゃんトンネルの中に逃げちゃいましたね。じゃあつべこべ言わずにくぐるしかないでしょ。はい、これが through、 くくって通る過程とくくり抜けて通り抜けたというイメージ。皆さん日頃好んで使うスルーって表現も、理由はおそらく人のことを透明人間のようにくぐり抜け通しちゃう、すなわち無視、このイメージから生まれたものなんですね。そしてこの猫ちゃんもターボを思いっきりスルーしちゃってますね。せっかくトンネルをくぐり抜けたと思ったら、今度はそれを交差して逃げてっちゃいましたよ。はい、この図、この十字架型に交差するイメージ、パースでしたね。ここから派生する偶然合意全体みたいな派生要素もクラスの動画でチェックしておくと良いでしょう。いや、もうヘッドヘッドですね。いや、私じゃなくてターボーのことですよ。あれだけ追っかけたのにね、虚しい。まあ金と愛は終わったら逃げるってやつですよ。でも、あら、猫ちゃんの様子は、あれだけ追いてるうちになんかちょっと芽生えちゃったんですかね。何かしら合いそうだなとでも感じたんでしょうかね。ほら、皆さんも合う相手、似てる相手とは親近感、そう、お近づきになりたいものじゃないですか。それが like、 好きって意味は二の次で、実はその前に前置詞 like の合う、近づく、似てるって意味のが先にできたものだったんですね。ついに猫ちゃんが近づいてくれましたよ。よかったね、どうも。ほら、近づいたと思ったら、やっぱそういう運命でしたか。そりゃ with ですもんね。 with ってのは一緒になんて一括りにするには相当奥の深い前置詞だったのを覚えてるでしょうか。もともと違う存在同士が近づくことにより、良いなり悪いなり関係が生まれて、人なら支配関係が出来上がったり、物なら所有利用処理の道具という使い道が生まれ、その関係の全ては当然同時に起こってる、同時性を持つってのが with の持つ性質でした。まあ何はともあれ、猫ちゃんに気に入られてよかったね、ターボ。めでたしめでたし、いやー、できた。合計33個、一つの絵にまとめましたよ。どうですか皆さん、出来はどうあれ、こんな図初めて見るでしょ。前置詞がいっぺんに書かれてる図、いや、それはさすがに人類初ではないでしょう。古代の壁画にすでにこんなのが書かれてるかもしれないですけども、もう要はそんだけ頑張ったってことですよ。たかが1枚、されど1枚、工夫して順番を組み立てんのも、なかなか大変な作業でしたからね。満足です。そして今回、Vimeoに続く内容は、皆さんの脳に
落雷の走るレベルのかなり革命的なお話をいたします。正直全知識って、まあ、知ってるけど全知識ってないって状態の人多いと思うんですよね。ぶっちゃけ全知識って何者状態。それだと英語をなんとか読めて聞き取れるようにはなってもなかなか自分では勇気を出して全知識が使いこなせないじゃないですか。そんな人には必見のお話です。衝撃の話が待ってますからね。全知識ってそもそも何なのか、全知識ってなぜ使うのか、全知識って実は〇〇である。衝撃の事実、さすがにこれは他では聞けないお話でしょうね。並びに私、良い機会だと思い全知識に名前を新たにつけました。私、勝手に名付け親です。常日頃全知識ってネーミングには不満があったので、この機会に名付け親になってしまいました。正直かなり満足してます。当然誰も使ってるのを見たことがないネーミングなので、今日以降どこかで誰かがこの名前を全知識に使ってたら、あ、ガチャの微妙授業を見てる仲間なんだなと思って仲良くなされば良いかと思います。そして YouTube 組の皆様とは、来週今年紹介し終えた33個以外にもまだちょこっとだけ残ってる大事な全知識のイメージを一挙にまとめて紹介しちゃおうかなと思ってます。そして無事全知識というパズルのピースが全て揃いましたら、そこから非常にお待ちかねの英語の花ですね。動詞、はい、最重要動詞のイメージ化へのステップと進出していきましょう。2020年のレベルアップも期待大ですね。ご期待。というわけで2019年、数々の英語の文法撲滅から始まり、全知識33個のイメージイラストかという私の作った動画と出会うことで、今までずっと英語を諦めてきた英語戦士者さんたちは、少なくとも2018年以前よりは英語のハードルぐーっと下がったのではないでしょうか。きっと以前よりはずっと立体的に英語が頭に刺さるようになってきたことと思います。諦めてきた英語へのハードルが下がっただけでも大した進歩ですよ。例えば最近コメント欄でもちょくちょく見かけるじゃないですか。すでにいろんな方々が点数がこれくらい上がったようだとか、〇〇に受かった、英語の点数が〇〇になった、英語の教員になれたなどの報告をちょくちょく見かけるわけですが、私分かってるんですよ。全員私のおかげじゃないってこと、そのくらい分かってんですよ。私がいくら神のような教え方をしてたとしても、結局は本人のやる気と努力なくしては何の実も結ばなかったってこと。私にできた一番のことは、そのやる気にちょいとばかり油と自信を注いだことくらい。だからあなた方が喜んで報告してくださるその結果は、全部 100% あなたたちの努力による結果です。それなのにも律儀にわざわざ私にまで駆けつけてありがとうなんて伝える謙遜さときたら、努力だけじゃなくて人間性まで兼ね備えてるだと、やばいでしょ。それこそパーフェクトヒューマンじゃないですか。いや、何も上達した系の報告じゃなくてもですよ、わざわざ素敵なコメントだとか嬉しくなるような内容を書き込んでくださる人たち、何なんでしょうね。嫌なコメントをわざわざ書かないのは普通なことのように、嬉しいコメントだってわざわざ書かないのは普通なことなのに、わざわざ誰かが喜ぶことを書き込む行為、わざわざ誰かを幸せにしてくれる行為、何なんですかね。なんでそんなことができるんですか。がツーンとなるような感動コメントをわざわざ残していく人たち、何なんですか。そんな意味不明な魂を持ったあなたたちが、どうか幸せであってほしいんですよ。こんな寂しい世の中だけど、あらゆる苦しみをうまくかわして死ぬまで平和に生きててほしいんですよ。こんなに信じられませんよね。顔も見たことのない、住まいも環境も違う人たちに、ここから幸せになってほしいという願望、そんな説明不可能な感情はこの世にあるんで、でも今なら分かる気がするんです。見知らぬあなたの幸せを願う気持ちが、そんなのが可能なんだと今なら分かる。だってあなたがそうしてくれたから。